硬いな、先は。そう、あ、例えばあの、じゃあちょっとペットボトルね、あれしますね、入ってたらきついな、ちょっと空にしますね。入ってたらやばい、入ったらもう死にますね。え、死ぬんですか。え、例えば相手がマイクについてきた時に、そのチッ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 返しちゃって、ここの喉に入れるんですね。今一瞬、ブリブリブリって、これが水入ってると、水のこの波を使ってウェーブで、ウェーブ、ここでウェーブ起こせるんですか。ここからウェーブ発生するんです。だから今水取ったんですよ。あ、危ない。死なかった、俺死んでました。だから危ないと思って、僕はやっぱり趣味なんで、水取ってしまいました。取ってしまいました、慣れますよ。すげえ、でももうあるものでも全部いけちゃうってことだね。その場のもので最強になれるっていう、そういうのを紹介してる。そうです、ツッコミはあると思いますけどね。まあそれはそう、お前しかできねえだろうっていうツッコミはあるかもしれないですけど、けどまあ普通の護身もやってる女性とかできるやつね。もうちょっとね、じゃあ最後にベイビーつなって、何でもできる真実を、はい、最後それぐらいなんか習いたいですよね。確かに、ヒカルさんもこれベイビーなし、ベイビー使うと嫌ですよ。ベイビー使うと死んじゃう。ベイビーって何でもだから使えるわけですよ。ハブスポーツも使えますし、確かにプロ野球選手でウェーブとか使えたらめちゃめちゃ、無意識に使ってる人もいると思うな。肩甲骨から発生させる、だから自分たちね、戦闘術じゃないんで、あの合わせはしないけど、そのカードだけやっぱ使うとか。あ、だからウェーブ使ってこの方針やったらもう、なしやったらちょうどいい、女性でもできる。わ、それは僕がやるわけですか。僕がやってあげる。あー、僕がやる。経験ですね。ウェーブなしバージョンですよね。ウェーブなしバージョン。このね、はい、男の人の喉、はい、元毛ってあるの分かります、はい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 、ここを触ってひねる。ちょっとなんだ。でもなしですよ。なしです。ウェイブあったらどうなるんですか。なしでこれだよ。ありとなしの差を見たいとこですけど、やったら死ぬんですもんね。死ぬ死ぬ。絶対今のでも下手したら死にますもんね。あ、なるほど。今のでも下手したら。下手したら。例えば、いやいや、もうやる。もうやるんですか。もうウェイブあるんだと思う。さっきもナイフに見えたんで、手がもう。確かに、だから音がすごいよ、武器が当たったもん。チパーンって聞こえますよ、ここ。ウェーブだったら。さよならってやる。あ、冗談ですよ。あ、そうですよね。冗談でした。やったことないですね。やっときますから。冗談です。冗談でした。冗談でした。冗談がつきます。そうですよ、全然本当にそれ。誤解しちゃう人が多いですよ。全然音なんですね。誤解しないでください。大丈夫ですよね。大丈夫です。殺してませんよね。その技をね、体得してしまったという。あ、はいはい、それだけのこと。映画のためにね。映画のためにね。映画のためにやっぱり、本物を見たくないですか。見たい。見たいね。本物の、こうやって見ると、映画やったら多分ガチ系なんだなって思って、そういうジャンルの人がね、一、はい、人ぐらいいたっていいじゃないですか。確かに確かに。すごいですね、本当に。この技術はね。ありがとうございます。マジで、ちょっと見たいね、映画で。なんか水とかにウェーブ起こしたらどうなるかみたいな。これとお風呂なんか行ったら楽しいですよ。おー、ウェーブでバーンって波がブワーッと行きますから。それ見たいですよね。確かに確かに確かに。ウェーブでバーン起こしてる、うん、でも先生の裸は見ちゃうじゃないですね。そうなんですよ、だからあのウェイトスーツも着てるんです。それでもすごそうじゃないですか。確かにプールとかでウェーブでプールでウェーブ感じて、なんかじゃあ25メートル先のものを動かすみたいな。誰でもできますもん。誰でもいいそれめっちゃ面白くないですけど、ウェーブで波動伝えて動かしたらあります。できますよ、やったことがないんで、はい、あれなんです。ぜひちょっと一回やってみてね。一回やってみて。それすごいできたら、ちょっと一回新人通りで練習してみます。危ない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 。やったことはないんですけど、いろんなことはできると思う。ホンマ海の中とかやったら魚が上がってるぞって言うの。滝とかね、また滝滝でパーンって言ったら弾けるみたいな。確かに確かに。どうなったのみたいな、その動きを。寝ただけでね、人間が遠くに行くんだから、チャンスあるといいんですよね。さっきやられましたもんね、俺、ポーンと押すやつ。ああ、そうですね。あれじゃちょっと今、ぐらい来たみたいな、自分も怪我はしない。ああ、なるほど。距離、距離、ホームランしようぞ、ホームランしようぞ。25メートル飛ばせて、ちょっとやってみましょう。いやいや、そして、じゃあ、あの青のところまで、あの青で。